日本一短いゲームサイドストーリーベスト10の第1位です。高崎市のペンネームセバツちゃん、ちゃん付きは予想さんからいただきました。スーパーマリオ64の本当の世界。先日僕はかねてから楽しみにしていたスーパーマリオ64を撮影しているスタジオに視聴者代表として見学に行ってきた。スタジオ内は至る所までポリゴン処理が施してあり、これが21世紀を睨んだ最新のスタジオかとただただ感心していた。するとマリオの撮りが始まった。ジュゲムカメラマンからの声が飛ぶ。いいよマリオちゃん、その調子その調子、はいじゃあそこでスルッと坂を滑ってみようか。いいねいいね、いい感じだよ。これなら下半期の二次大賞間違いないね。そして AD のインカム越しからはディレクターのルイージの声がフルボリュームで漏れてくる。バカ野郎つかめ、マリオの肩越しからなめのみパンシュって言ってるからパンだ。はいそこで4カメボタン切り替えてマリオのアップ。バカ野郎ボタン間違えて引いて、どうする引いて。表の世界から撮影の裏へと回されたルイージ、やはり欲求不満が溜まってるらしい。とにかくこの撮影を見て思ったのは、64の完成にはスタッフ一丸となってプロの仕事をしているんだなぁと思った。そっか、ルイージものが1位だったか。みんな好きなんじゃない。一票入れてくれたのが山口県の16歳の癖さん、これは安政さんでいいのかな、安いという字に成功の成という字ですが、7月21日スーパーマリオ64の本当の世界に1票、これが一番笑えたゲームサイドストーリーだと思う、あのルイージをもう一度見てみたいということで、人気が高かった作品です。ルイージ恐ろしすぎる。